10万人が一夜にして亡くなった。東京大空襲を知っていますか？1945年3月10日未明、東京に対し大規模な空襲が行われた。この作戦を指揮したのはアメリカ陸軍航空軍の司令官カーチス・ルメイであった。 B29 爆撃機はそれまで行われていた高高度からの爆撃をやめ、低空で東京に侵入した。まず市街地の周囲を囲むように焼夷弾を投下し、人々の逃げ道を断つための炎の輪を形成する。その後、炎に囲まれた中心部に向けて集中的な爆撃が行われた。木造家屋が密集していた東京の市街地は現象によって街全体が一つの炎となり、連なって燃え広がっていった。逃げ場は最初から失われていた。この空襲には B29 爆撃機325機が参加し、約38万発に及ぶ爆弾及び焼夷弾が投下され、爆弾の総量は約1665トンとされている。この一度の空襲でおよそ10万人もの民間人が命を落とした。1回の作戦で失われた民間人の数として、1945年3月10日の東京大空襲は人類史上最大規模の空襲であったとされている。さらに東京は1944年11月24日から終戦までの間に合計122回の空襲を受けている。これはおよそ2日に1度の頻度で空から爆撃が行われていたことを意味した。一番大きな石は、先ほど言ったように私は関四州にいた。関四州のね、近いところに国会議事堂がある。それで、関四州のところで一番大きいのは、大原省。これはビルでした。今も壊れないでありますけど、関四州の斜め向かいにあって、大きな。それ以外に何もないから、あそこに着いたとき、東京駅に着いて、山手線に乗るがない、そういうのからしか出てませんので。で、そこに着いたとき、あそこから国会議事堂が見えるんだ、建物が。ほとんど何もなかったですね。そういう駅に前なんか何もなかったですね。逆の腹で。ひどいことになったなっていう思いは。したね。そうですね。もう暗くなったんですよ。乗り継ぎで、とにかく何でもいいから来る電車に乗ってきたわけですから。で、うち着いたの昔我が家は大きな家だったけど、電球は1個しかなかったです。裸電球。それで長いコードがついてまして、それを移動して、それが一つと、それから蚊よけ用の色切り草ですね、よもぎなんかをいっぱい持ってきてやって、いぶしていたんですね。蚊をしないように。そこへ帰りましたね。真っ暗ともないけど、とにかく薄暗いところに。おふくろはすぐ俺だっての分かったですね。とにかくそんなでかい人間でもないし、小さいやつで、海軍の白い帽子かぶっていましたし、そういう意味では3年のうち一番早かったわけだから、17日に帰って、そうですね、田舎の方は我が家にもラジオあったんですが、あれは理解したかどうかわからない田舎の人たちだけど、すぐその近所からね、負けたっていうのが聞こえたって、だからみんな帰ってくるよと。で、ご近所の中でほら長男で出征した
人たちいたわけだよね、まだ戦死しないで。この人たちがそっちの方が喜んでやった。そっちの方がね、待ってるわけだ。戦死の思いで。で、そっちの方がもう、赤反対だなんか知ってるって噂はあったんですね。そこへ一人で帰ったから、とにかく、ほいでね、私のうちでは死んだと思って。船が沈んだっての知っていた。私が乗った船が沈んだ。なぜかっていうと、私の姉が嫁いだ先の隣にいるうちが海軍の将校がいたんですね。何の将校かわかんないけど、前線に行かない将校だから、死刑かなんかでないですかね。姉のうちの隣ですから、鈴川なんです。鈴川でいろんな話して、それから姉が、私が通信学校に出た時、面会に来たりなんかして、それから私海岸省に通信って行った時、何回か姉の家に行ってるんですよ。東京都内だから。何回か行ってるから、隣に将校がいる、海軍の将校がいるってことは聞いてました。そこから聞こえたみたいで。そして私が船に乗る時、乗る前の時ね、何らかのあれで船に乗ることになったよという話はしたような覚えあるんですよ。そんなもんで、そういう話はそのうちの将校と話したんじゃないでしょうかね。船に住んでね、数ヶ月過ぎてから、どうも乗った船が沈んだみたいだよと。何か連絡ないかっていう。もう田舎にもどこにも出してダメだって言ってんだから、連絡なかったから、じゃあ死んだかもしれんという話には噂としてはなっていたみたいですね。で、田舎に私が戦後、終戦後に田舎へ帰った時、また田舎たちはそういう姉からのね、話聞いてるから、田舎と東京との間は、なかなか列車も大変だったけど、ただ田舎のうちからお米を持ってってあげることができたから、まあしょっちゅうってわけにいかんけど、行く機会がおふくろなんか多かったみたいなんですよ。それで、私が乗った船が沈んだってこともすでに聞いていたし、連絡ないということは、もう死んだかもしれないという話はしていたんで、そこへ帰ったから、もうびっくりしたみたいでね。びっくりしたみたいで。そう、何よりも家に帰ったっていうことですね。その前に駅から家まで一里あるんですよ、一里ね。それがね、大変なのよ。墓場のあるところとか、焼き場のね、あるそばを通るのよ。杉林がダーッとあってね、墓が見えるんだけどね、それは昼間でも行くの嫌なのよ。で、そこの道路を帰らなきゃ。でね、片側は田んぼの広い田んぼ。だからね、そっち近づかぬように、田んぼのあぜね、ところ今みたいに整備されたあぜじゃないから、ところどころ水がいっぱいあるのよ。濡れながらね。だけど帰った時はズボンなんかもびしゃびしゃだったですね。帰ったっていう、それだけでも安心。もうそれ以外なかったね。やっぱね、お腹は空いて何乗ってんないんだから、舞台を出る時ね、そっちこっちわかんない。見延線みたいなわかんないところを通ってきた。別に東京行って乗り換えた時だって何もね、食べられるもんないわけだからね、戦後で。いや、お腹も空いたし、最初かぼちゃ煮立てさせてもらって美味しかった。そんな思いですね。よく生きて帰ってきたなと。ガダルカナルにで整備したんですね。3人揃ってね、帰ってきたってのはやっ
ぱり田舎では問題だから